じゃあ始めていきます。ちょっとはげてない。靴下は履いてない。ちょっと周り読みあるね。ちょっと周り、おっさんも迷ったっぽいね。防犯カメラ作動中。あれか、おばんでーす。10月10日。あ、10月10日は日曜日じゃない。異変その1。皆さん大丈夫かな。禁煙だって。ヤニ不足で死なない。ニャルちゃんも。あ、ループしてない。ちょっと待って、あれループしてない。ループしてる説と同じ見た目が続いてる説が2つあるね。ワンちゃんも大喜び。シャンプーコース、あートリミング系ね。カットコース、はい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 。ドッグサロンつい、はい、あ、わかりました。異変これね、最低賃金を割ってますよ。東京都の最低賃金を割ってます。異変その1見つけました。はい、不法労働。左側通行、あ、左側を通っていくと、これ左側、この黄色の線より左側を守るとなんか起きるのでは。あ、おひさー、 How are you? How are you? ちょっと左に頑張ってみよう。キープレフト、リフトキープしよう。キープレフト、キープレフト、キープレフト、キープレフト。あれ、なんか道広くなってない。あれ、このなんかこの黄色のタイルがちょっと、え、気のせい。じゃあここはこっちが狭いんだ。ここはこっちが狭くて、あれ、なんか今度こっちが狭くなってきてない。あれ、なんか人が、あれ、人、やばい、ポッポ肌なってる、ポッポ幅なってるって。おお、ちょっと佐藤さん、はしゃぎすぎですよ。ちょっと今日有給使ってるって聞いてましたけども、佐藤さんはしゃぎすぎですよ。え、でもキープレフトしてたんだけど、あ、キープレフトして今度こっち行ってみるか。ちょっと怖かったけど、まあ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 、これぐらいは、あの、経理の佐藤さんね。はい、経理の佐藤さん。普段おとなしいんだけども、酒飲むとね、はしゃいじゃうタイプだから。ああ、書いてる書いてる書いてる。あれ？待って。異変を見逃さないこと、異変を見つけたらすぐに引き返すこと、異変を見つけなかったら引き返さないこと、8番出口から外に出ること。はあ、さっき異変だったから、なるほどね。さっきと同じようにやって、佐藤さん見つけたらリバースする。なんかさ、道幅さ、あ、でも一緒か。こっちが4マス分でこっちが広いんだよね。で、ここはあっちが5マス分、5マス6マスか。で、ここなんか狭くなんだよね。広さ変わって、4マス、7マスか、8マスか。いや、やっぱこっちじゃないな。こっちが8番出口書いてあるから、やっぱさっきの佐藤さんと出会う、佐藤さんが遠目に見えたら引き返せってことか。で、佐藤さんの有給申請の時点でもう引き返した方が良かった。これ、おっさんが絶対異変、おっさんに異変を起きるパターンあるよな、絶対。あの、ギャグ漫画日和みたいにワイシャツが急に弾けるみたいなのあるだろうな。あとね、さっきの佐藤さんくらいだったらね、ワンチャン殴り勝てるかなっていうぐらいのちょっと余裕がね、あったんで、まあまあ大丈夫。凶器持ってたら怖かったけども、素手だったんで、まあまあ、怠慢だったらワンチャン。
出口じゃない？え、嘘でしょ？ちょっと待てよ。いや、あ、待って、いや、待って。いや、待って、これ異変なんだよな。いや、ちょっと待って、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 待って。まあ、一回行くか。一回行くか。あれ、8番出口って書いてある。ちょっと待って。え？あ。0番出口。いや、めっちゃ音する、めっちゃ音する。これでもね、絶対行っちゃダメなんだよな。行ってるもん、全身がこれダメって言ってるんだけども。まあでもね、ローラーしないといけないから、こういうのを。まあ行くか。なんか絶対ダメだと思うけど。え？ちょっと待って、ちょっと待って、これクリア？でもクリアじゃないよね。さすがにクリアじゃないよね。いや、さすがにクリアじゃないわ。え、てかそもそも8番出口って書いてないじゃん。そもそもこっちじゃないんじゃない説。あ、これはね、あの壁ペロ戦法法ね。この壁を舐めてると壁が開くみたいのがあったり、実は壁と見せかけて壁じゃなかったりするから、はい、壁ペロ戦法法。待って、ここは出口、でもこっちってか、ここはこっちって書いてあるんだよな。こっちも壁ペロするか。うおー、ペロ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 。あんなに、あ、 1？ なるほど、異変を見つけて引き返すためにカウントが上がっていくのか。で、8個見つけて8回引き返して出ると8番出口ってこと。いや、おっさん、これおっさんも覚えてた方がいいな。おっさんが靴下急に履き始めるっていう異変が起きるかもしれない。でもこれさ、究極2分の1通しまくれば勝てるってことだよね。いや、これは、実はある。実は見逃してるのがある。あ、ダメでした。ゼロって言われた。え、怖っ。あ、はいはいはい。いや、そういう分かりやすいの、そういう分かりやすいの。いや、ネイル変えましたって言って、いや、サトさん、よくそういうの気づきますよねって言ってもらう方だったんだけどな。お、じゃ、おっさんの顔、おっさんの顔。前方おっさん、よし。後方おっさん、よし。見届け、よし。指差し確認していくか。排水口、よし。分電盤室、よし。従業員専用、よし。清掃員詰め所、よし。消火器、よし。初手天井、よし。金、おさが早い、おさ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 早い、怖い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 。前おっさん、よし。後ろおっさん、よし。壁にめり込んでかあるかな、ワンちゃん。ダクト、よし。分番、ん？分番、ん？分電番室、よし。あれ？いや、絶対こんな怖いポスターじゃなかったわ。絶対こんな怖いポスターじゃなかったわ。
じゃポスター記憶しようか。赤青黄、赤青黄、白ピン、なんか。いや、全体あんな怖いやつじゃなかった。あれ怖いよ、あれ。あー、サードステージ。天井が、1、2、3、4、5、蛍光灯、よし。禁煙、よし。ポスターの枚数、1、2、3、4、5、6、6枚ある。赤、青、黄、白、ピン、黒、はい、色順番、よし。前方、おっさん、よし。後方、おっさん、よし。で見届けてね。はい。で、見届けて、はい。ダクト1、よし。分電板室、これ正面から見よう。よし。ダクト2、よし。音がすごい音する。すごい音する。すごい音がする。すごい音する。音わかりやすい。絶対になんか音来ると思ったけど。ファイナル確認。よし、来た。禁煙、よし。1,2,3,4,5 はい、5本、よし。ポスター、赤、青、黄、白、ピン、黒、はい、よし。前方、おっさん、今んとこよし。歯茎も出てない。後ろもよし。いつも通り靴下履いてない。ダクト1度、ダクト1、よし。分電板室、よし。ダクト2、よし。従業員専用、よし。清掃員詰所、よし。消火器、よし。ちょっと待ってね。禁煙、よし。ちょっと怖いな。ちょっと待ってね。逆確認パターンいく、はい、1,2,3 防犯カメラ近い。あ、これ裏側確認しなかったな。裏側確認してた。これな、最後やから、もう一回確認しよう。消火器、よし。清掃員、詰所、よし。従業員専用、従業員専用、よし。ダクト2、よし。分電板室、よし。ダクト1、よし。禁煙、よし。でもさ、最後がなしある？最後絶対あると思うんだけども、メタ的に最後がなしってあんのか。最後絶対あると思ってるんだよな、メタ的に。最後がないことあんのか。もう一回見るか。あ、赤、青、黄、白、ピンクだよな。防犯カメラ、いや、これ最後になってると床の締めめっちゃ気になるんだよな。従業員専用、清掃員詰所、分電板室、めちゃくちゃ気配消してる。佐藤さんいる？ここに来て。最後の最、あ、ちょ、待って待って、なるほどね。一度ミスったやつもう一回出すパターンね。お前でかいな。お前でかいな。はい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 。一度間違ったやつもう一回出すパターンね。はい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 。てんのかな。もう疑心暗鬼暗鬼暗鬼疑心暗鬼暗鬼疑心だ。ちょもう一回最後、いい、最後最後もう一回指差し確認するわ。禁煙、よし。待って、1,2,3,4,5、あ、待って、本当だよ。1,2,3,4,5、はい、よし。赤、青、黄、白、ピン、黒、はい、サイズもよし。黄色8番出口、よし。分電板室、よし。裏側白、よし。従業員専用、よし。清掃員詰所、よし。消火器、よし。床の染み気にしなくて、よし。
おっさんの匂い気にし、香りが残りが気にしなくて、よし禁煙、よし行くか、頼む、当ててくれ、当ててくれ、ゼロ見たくない。来たか、来たか、来たか、おお、おお、あーあー、対戦ありがとうございました。でもさ、これさ、ずっとさ走ってさ1になるまで待ってればいいよね、なんならやめよう、異変がスルーされたんですけどって泣いちゃうからやめよう、ちゃんとやっていこう。これ1になるまでは永遠に走り続け得じゃないっていうゴリラを思いついたんだけども、でも理論値そうだよね、1になってから考え始めればいいからさ、1になればさ、あれ、おっさんなんか、おっさんの目線が変、おっさんの目線が変、おお、おっさんまだあったか、1,2,3,4,5、はい、よしよし、え、音、怖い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 、ボンです、異変分かってないの、あ、光ってる光ってる光ってる、ランプ光ってる、はいはいはい、ランプ光るもね、どっかで来ると思ってたんだよな、よし来た、もう一回ペロ、イカペロ、ペロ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 、はい、もう一周します、最後天井ペロペロ、ペロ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 、なんかおっさんボタン光ってない、おっさんの服がちょっとおしゃれになってる、まあ異変ではないか、いや異変だな、新しい女のに匂いがする、おっさんの手体温も36度6分、平熱、ちょっといつもよりフェロモン多い、それは範囲内、範囲内、おっさんの、はい、パンツの食い込み具合、よし